電末製材、目視ペレット製造販売、住宅の気密測定、VOC 測定、群馬県産材をはじめといたします。木材販売並びに今日頼むと、翌日届くカタログ通販、リフォーム資材、ファーストリフォームの福島商店です。昨日からですね、始めました木材の知識、国産材編、今日は2回目になります。今日お話しする樹種はヒノキについて話したいと思います。まあ、ご承知の通り、ヒノキはですね、高級材として、和風建築を中心に、使われている材料ですけども、杉と違ってですね、ちょっと分布範囲が狭まってまいりまして、まあ、九州から福島県南部ぐらいまでが、生育というか生えている地域になろうかと思います。古来よりですね、大きな木造建築だったり、歴史ある建物にヒノキが使われていたり、川が檜皮葺きとかいうことで使われたりとしてですね、本当に日本人好みの匂いをする高級材として今でもですね、価値のある木であります。ベーマス製材、木スペレット製造販売、住宅の気密測定、 VOC 測定、群馬県産材をはじめといたします。木材販売並びに今日頼むと翌日届くカタログ通販、リフォーム資材、ファーストリフォームに関することで何かございましたら福島商店までお問い合わせください。